アメリカの公立小中学校で使われている5つのデジタルツールはどれも便利。皆さんこんにちは、エミです。現在私は主人の海外転勤のため家族4人でアメリカで生活しています。子供は2人の男の子がいまして、現在小学校4年生と中学生ミドルスクールの6年生です。この動画では2020年3月から開始したアメリカの公立小中学校のオンラインでの自宅リモート学習について、毎週シリーズで実際の現状をお伝えしていきます。今回は自宅でのオンラインリモート学習第2週目ということで、オンライン授業で使われる5つのデジタルツールを詳しく説明していく中で、授業のね、学習内容も少しお話ししていきたいと思います。日本の義務教育内容とどう違うのと疑問に思っている方もいらっしゃるかと思いますけれども、実際やってみて、一番の違いは暗記してドリルを解くっていう課題はあまりなくて、各教科文章を書く課題が圧倒的に多かったです。早速ですが、公立小中学校で使用されている5つの教育デジタルツールをご紹介いたします。 1. Google Classroom。Google Classroom というのは、Google が、提供しているオンライン学習システムです。でログインして自分の課題をチェックできるツールで、資料の配布、動画配信、出席の提出で、宿題の提出、採点などができるアプリです。日本でも私立の学校とか習い事で使ったことがある方もいらっしゃるんじゃないでしょうか。第1週でもご説明しましたが、子どもたちは学校から自分のアカウントがもらえるので、ログインすると学校の Google クラスルームに入ることができます。毎朝9時までに出欠記入用のフォームに入力して出欠を提出します。で出欠確認の最後のところに質問があって、あなたの生活リズムはどうですかとか、落ち込んだりしますかとか、あと家族は食事をテイクアウトしますかっていう質問があって、精神面でのチェックも入ります。で各教科ごとにアイコンがあって、そこをクリックするとその日すべき課題や宿題などを見ることができます。で教科書を読む PDF ファイルがあったり、先生から配信されるメッセージの文章や、動画を見てから自分で課題に取り組んで、提出するっていうスタイルです。また関連動画を見るオプショナルの課題もあって、それは各自空いた時間に自習しても良いとありました。自宅で課題をするのに分からないことはいつでも先生にメールで聞くことができますし、不明点なども指導してくれる環境っていうのは、安心して学習に取り組めるように思います。で小学生の方は、第3週目までは、Google クラスルームをあんまり使用せず、学校専用の先生用の Google ドライブがあって、そこにアクセスして、見ることができたんですね。で月曜日に、全教科の1週間まとめての課題スケジュールが書いている表があるので、その表に沿って課題を進めていくっていうようなものでした。で小学生は算数と国語は毎日パソコンから提出するんですけれども、理科とか社会、音楽、図工などは金曜日までに提出します。で中学生の必須科目は毎日夜の8時までの提出。第二外国のスペイン語や音楽、STEM、これは図工っていった意味なんですけれども、体育、そういった必修じゃない科目なんかは、1週間の課題を、これも小学生と同じで金曜日までに提出します。基本的に自宅オンライン学習のスケジュールは時間が特に決められたものではなくって、家庭の事情によってどの時間に学習してもいいことになっています。で基本的には本人のペースで、主体教科から取り組むことができるんですね。でコロナの状況という、非常事態であったので、健康で元気に過ごすっていうことが一番大事で、課題はあくまでもできる範囲でっていうのが、学校の方針となっていましたけれども、実際課題への評価も厳しいですし、やっぱり、親子ともども、ストレスがありました。実際の4年生小学生の、授業内容をちょっと紹介したいんですけれども、国語はデジタルブックから自分の好きな本を毎日20分の読むっていう読書と、あと読んだ本の要約まとめの提出があったんですね。でとにかく文章の提出を求められました。
で社会は、自由の女神についてのテキストを読んで、まあ、それはねどうしてアメリカ人にとって重要なのかっていうのをね答える文章の提出、あと産業革命についての勉強もあったんですけれども、この課題はまあ産業革命の時代ではあなたはまあどんな仕事に就きたいですかっていうね、これも文章で、宿題が出ました。で産業革命についてね2学期に勉強していたようなので、まあ、歴史背景とかね当時の人々の仕事などを調べてから自分なりにね考えて、書いて提出っていうものでした。しかしちょっとびっくりしたのが、まあ、提出しても先生からの回答やコメントもないので、まあ、本当にねあれでよかったのとか、まあ、うちの子ちょっと理解してないままこの単元が終わっちゃうのかなっていう感じで、まあ、親としてはねちょっと微妙な心境でした。で国語の文章を提出した時は、まあ、グッジョブのねスタンプのみだったりしたんですけれども、まあ、基本的にはねちょっとやりっぱなしかなっていう印象でした。でちょっとあまりにも不安だったので、先生にねメールで質問すると、まあ、その日のうちに、私の携帯の方に非通知で先生から電話がかかってきて、まあ、質問に対してコメントをくださったり、まあ、指導方法を教えてくださったりしました。あと小学生の音楽の課題は、まあ、映画のグレイティストショーマンの歌を YouTube を見ながら1日3回、まあ、できれば歌詞を覚えて歌うとか、まあ、体育は毎日家でできる筋トレメニューのリストがあるので、まあ、その筋トレをね、やった筋トレを紙に書いて、親のサインも書くっていうものでした。で先生方も4月にはね学校が始まると思っていたようで、まあ、音楽も体育も親がサインした紙を学校に戻ってきた時に提出してくださいということで、指導がありました。中学生の課題の第二外国語のスペイン語はアメリカで、活躍しているヒスパニック系の有名人について、まあ、10人自分で選んで、英語でレポートを作成して提出するっていうものでした。といってもうちの子はアメリカ人のね、有名な芸能人すら知らないので結局私がかなり手助けをしました。まあけれどもねちょっと10人っていうのはねちょっと多すぎると思いませんか。まあ、結局ね5ページ以上にもなって、まあ、これはね私も夜中まで時間がかかりました。で学校の課題をするのにも、まあ、アメリカのね芸能事情も知っておく必要があるんだなっていうことをねひしひし感じました。で体育は、まあ、指定の筋トレメニューが、まあ、動画で送られてきて毎日ねどんな筋トレをしたか、まあ、ヨガなども OK みたいなので、まあ、それを書いて提出します。まあ、本来であればね、体育のクラスで、まあ、サッカーやバスケ、ボールなどをねする実技の、まあ、強化で参加態度などが評価基準だと思うんですけれども、まあ、いちいちね文書で提出が必要なのは、まあ、正直ね親子ともに負担でした。まあ、先生もね評価するものとして何かしらのね資料が必要なんだと思います。まあ、実際運動している動画を送る必要もないので、まあ、運動が好きでない子や苦手な子は運動せずにね、まあ、たくさん書けば点稼げますよね。吹奏楽の先生からは、まあ、毎日ねトランペット、まあ、うちの子はトランペットしてるんですけれどもそのトランペットを練習しているページを、まあ、メールで送って先生に提出しましたが、まあ、これもね、実際したかのチェックはなかったです。で第6週目からは、まあ、スマートミュージックというアプリを使って楽譜に沿って、楽器で演奏してその録音した音を先生に送るっていうものに、なってきました。まあ、あと中学校では、まあ、STEM という、科目があるんですけれどもSTEM の概念はね結構説明が難しいんですけれども、まあ、基本的にはなんか図工のような教科です。で STEM の課題はアメリカの女性発明家40人についての記事が送られてきたので、まあ、その中から3名選んでその女性について1週間かけて調べてまとめるっていう宿題でした。でも普通日本ではねそんなこと習わないですしもう全然知らないですよね。1週間で40名全部の記事をね読むのは本当無理でしたので、まあ、親子でねいろいろ日本語でちょっと調べて、まあ、3名選び出しました。で Wi-Fi や Bluetooth の原理を発明したセクシー女優とか、まあ、食器洗浄機を発明した人とか、まあ、AI 開発に貢献した、まあ、韓国系の女性とか、ま
まあ、その3名を選んで、まとめて提出したんですけれども、木曜日の夜9時になっても終わらないので、最後ね、私がちょっとレポートを手助けしたりしました。2つ目のポイントは、事前撮影型映像授業です。事前に先生が撮影した動画が、Google Classroom に、リンクが貼られてますので、そこをクリックするだけで見ることができます。事前に先生が撮影してくれた動画が Google Classroom にリンクが貼られていますので、そこをクリックするだけで見ることができます。で、中学生の社会は、一番映像授業が多かったです。で、6年生では古代ギリシャについての単元で、先生はね、毎日のように動画を配信してくれました。それを見てね、課題に取り組むのは本当にとても分かりやすかったです。で、特にうちの子は、英語がね、まだわからないので、私も一緒に見ました。まるでね、本当毎日授業参観を見ているようでした。で、わからない箇所は何度も見れますし、英語のね、字幕をつけることもできます。で、すごくいい点は、だいたい動画はね、短くても5分、長くても20分ぐらいですので、課題に取り組む時間を合わせても、1時間以内で終わらせる時もあるので、普段の授業をね、凝縮して、学習できるっていうのは、効率的だと思いました。驚いたことは、毎回ね、読むべき教科書の箇所、だいたい5ページぐらいの PDF ファイルなんですけれども、それプラス動画が2本あるんですね。で、最初の動画は課題の、説明っていうことで先生が説明してくれる動画なんですけれども、もう一つは先生がその教科書をね、わざわざ丁寧に音読してくださる動画だったんですね。で、うちの子にとってはすごく役に立ちましたが、普通のね、アメリカ人の生徒も、活字離れでちゃんと読めなくなっている子が多いのかなっていうのは思いました。親の私にとっては、先生の教え方や内容、評価の基準なども聞いていて、すごく勉強になりました。課題は歴史についての、まとめとか、暗記するっていうことよりは、結構ね、自分の意見や自分がね、この時代に生きていたら、アテネ国家かスパルタ国家、どちらに住みたいと思うかっていうね、理由を書きなさいっていうものが多かったです。で、主に自分の意見を事実に基づいて順序立てて説明するっていうところに、重点がね、置かれているようなものでした。3つ目のポイントは YouTube です。で、学習素材として送られてくる、動画の大半が YouTube からの動画、しかもいろんな英語圏、例えばイギリスとかオーストラリア、ニュージーランド、カナダの YouTube も使用されていました。で、アメリカは英語圏なので、いろんな国のね、YouTube が見れるのはすごく便利ですよね。で、英語圏のコンテンツは、選択肢が多いですし、量もね、豊富なんですよね。で、中学生の子供の体育の動画は、イギリスの動画サイトで、子供がね、なんかこの人の英語がなんだかアクセントが違うねっていうことは気づいていました。で、YouTube には様々な子供用の教育用コンテンツがあります。で、小学生、低学年向けの、簡単な英語の動画は、英語初心者にとってもわかりやすいですし、皆さんもね、検索すれば普通に見れるかと思います。で、小学生の、算数の単元は、面積の求め方であったり、インチ、ヤードの、計測単位、で、オンズやガロンの体積の単位とか、あと時計の読み方などを勉強するのに、まずね、先生が指定した YouTube のリンクをクリックして視聴します。わかりやすく歌にした YouTube もあります。で、その後、プロの先生の授業の YouTube を見ます。で、編集が上手なので、図で説明したり、本当にわかりやすいです。正直ね、親目線から見ても分かりやすいと思いました。で、その動画を見てから、問題を解いて提出します。で、中学生の理科の課題は、地学だったんですけれども、地球の内部や、地震について、新しい語彙や仕組みを説明する動画が送られてきて、課題を完成させて提出します。
で、火山の種類の歌の YouTube なんかもあったんですけれども、まあこれはね、結構下の子がその歌を気に入って、まあ、何回もね、見ていたんで、まあ新しい単語はね、下の子の方が覚えていたかもしれないです。まあとにかくオンライン学習は、まあいかに楽しく勉強に取り組むかっていうことで、まあ先生もね、積極的に YouTube を取り入れていました。で、覚えないといけないことは、まあ、歌にするっていう方法はね、すごい工夫されていて、まあ、日本でもね、歌で覚える教育系 CD がたくさんありますよね。まあ、うちではね、九九の歌から、まあ、社会の、県庁所在地の歌とか、まあ、百人一首の歌なんかも、日本でね、よく使っていました。で、百人一首はね、変なラップ調の歌なんですけれども、まあ、歌だとね、二人とも意外とほとんど覚えました。閉鎖期間中は日本のコンテンツにも大変助けられていました。特に中学生の子供は社会が古代ギリシャや古代ローマの世界史についてだったので、まあ基礎知識が全くない中、まあ英語で意見をまとめるっていうのはものすごく大変だったんですね。で、そこでまず日本語の YouTube で、まあ古代ローマと検索すると、まあ YouTube 大学のね、芸人さんの N さんの動画とか、小学生でもわかる？古代ローマっていうね、動画なんかがありました。で、課題に取り組む前に、日本語で世界史の動画を見て理解してから、まあ問われてる問題に答えていきます。で、海外にいても、まあ、分かりやすくね、母国語で動画を見れる時代っていうのは、まあ、本当にね、テクノロジーの進化の時代っていうのにね、本当感謝です。インプットの勉強は、今の時代、無料の YouTube で十分になるかもしれませんね。で、概要欄に、まあ、実際ね、アメリカの授業で使われている教育系の動画や、算数や理科の YouTube のコンテンツの、まあ、リンクを貼っておきます。低学年向けの YouTube は結構楽しいので、まあ、英語にね、興味のあるお子さんがいらっしゃる方は、まあ、ぜひね、お子様の英語教育の教材として、まあ、日本からでもね、いろんなサイトを見てみてください。で、4つ目のポイント。4つ目はデジタル書籍についてです。で、自粛期間中は、読書はパソコンから無料でアクセスできるようになりました。まあ、本来であればデジタル書籍を利用するのに、まあ、月々ね、いくらかお金を払わないといけないんですけれども、まあ、コロナの影響で、あと、まあ、学校側のね、配慮で、まあ、全ての生徒に対して無料で本のデジタルライブラリーにアクセスできるようになりました。で、うちの子どもたちは、まあ、新学期に学校で英語能力テストを受けたので、まあ、個人の英語読解力のレベルが判定されています。で、うちの子が使ってるサイトは、まあ、一見ゲームみたいなんですけれども、まあ、そのデジタル書籍にログインすると、まず自分の好きなキャラクターを選びます。で、そしてその子のレベルに合った本を、まあ、自動的に選んでくれます。で、3箇所するところがあって、まあ、1つ目はね、音声で読んでくれるんですけれども、まあ、次のレベルは自分で音読する。で、最後に本の内容についての、まあ、クイズが5問あって、全部正解すると、まあ、ポイントがもらえて、まあ、ポイントがたまったら自分の、まあ、キャラクターのね、洋服とか帽子とか武器とかペットなどをね、まあ、ゲットして自分のキャラクターをカスタマイズできます。まあ、親としてはね、もう6年生なのに、まあ、ゲームみたいなね、キャラクターをカスタマイズすることでモチベーションにつながるなんて、まあ、あまりにもね、単純すぎないかなとか、まあ、高学年なのに、このレベルでいいんだろうかっていうのは思いましたが、まあね、やる気になっているみたいです。まあ、それをね、また兄弟や友達同士でキャラクターを面白くするのも、まあ、子供のモチベーションをうまく活用しているんだなっていうことは思います。で、正直ね、中学受験の国語を、塾でやっていたので、まあ、ゲーム感覚で読書をさせるサイトっていうのはもう本当最初はね、衝撃でしたけれども、まあこれもね、読書をさせるデジタルテクニックだなっていうのも思ったりしました。で、そのサイトでは、まあ読書をすればするほどレベルが上がって、まあ、さらにね、上のレベルの本を読むことができます。で、その履歴は先生も閲覧できるので、まあそのままね、評価になることもあります。で、デジタル書籍はクラスごとのサイトがあって、クラスのお友達のレベルなんかも見れます。
なのでうちの子供2人とも、まあ、あのクラスメートのね、あのお友達はたくさん本でいるとか、まあ、あの子のレベルをちょっと今日あの超えたいから今日はたくさん本を読むとか、まあ、子供同士のねいい刺激になって、まあ、ランキングもね毎日見れるので、まあ、競争原理にもなるのは、まあ、親ができないことなので、まあ、とてもありがたいですね。ストーリーオンラインというサイトはプロの声優さんみたいな人が読んでくれるので、まあ、大人でも楽しめます。ちょうど子どもの課題の絵本が日本人作家の絵本で、まあ、なんとその読み手がですね、あの有名なイライジャ・ウッドさんだったんですよね。あのロード・オブ・ザ・リングのイギリス人の主人公で、私が大好きな俳優さんの一人なんですけれども、絵本サイトで見ることができるのは、まあ、親的にもすごく嬉しいです。でリンクを貼っておきますので、まあ、皆様もねよかったらご覧ください。でアメリカでは読書量、読解力も AI で伸ばそうという考えですね。まあうちは子供2人を、まあ、東京のモンテッソーリ幼稚園に通わせていましたけれども、まあ、子供時代にね本あの絵本を読んであげるっていうのは子供の発達において、まあ、本当に重要ということを、まあ、何度もねあの園長先生から教えられました。で私もね可能な限り毎晩寝る前に、まあ、10年以上未だにあの絵本を読み聞かせしています。で本を読んでっていうねリクエストは嬉しいんですけれども、あの自宅オンライン学習の間読み聞かせはね母にとっても本当重労働なんですよね。まあ、母のね体力も限界があるので、まあ、本当にデジタル書籍のサイトには助けられました。最後の5つ目のポイントはAI 搭載型のゲーム形式のドリル教材です。で算数の宿題やスペイン語の語学学習で6回問題などに対して AI 搭載のゲーム型オンライン宿題ソフトが使われていることが多かったです。で理解度に沿って、まあ、徐々にね応用問題を解いていくっていうことができるようなんですけれども、オンラインの算数宿題ソフトとして、まあ、プロデジーっていうねソフトが、まあ、本当よく使われています。で間違えた質問は、まあ、再度チャレンジして、まあ、理解して100点になるまで、すると、まあ、ポイントがゲットできます。でこれもまたデジタル書籍のサイトと同じ感覚で、問題をね正しく解けば、まあ、敵を倒せるみたいなゲーム感覚のものなんです。でポイントを稼いで、まあ、自分のキャラクターのね武器や洋服とかもカスタマイズできます。でプロデジーっていうのは、まあ、なんとね自分の基地の部屋もあったり、家具をねポイントで、購入して部屋の配置なんかもカスタマイズできるんですね。でうちの子2人とも、まあ、実際の自分の部屋がないんでバーチャル上のね、自分の部屋をカスタマイズすることがすごく楽しいみたいです。でこのアプリは、まあ、課金してレベルアップもできるようです。で親にとってはねオンラインでゲームしてる感覚で、まあ、勉強してる感じはないと思ってしまうんですけれども、まあ、実際の問題はねなかなかよく考えられてできています。で宿題もプロデジーを、まあ、20分するっていう時もありました。でそしてそのポイントは、まあ、先生もね閲覧できてチェックできているようです。で実際子どもたちも、まあ、日本のドリルはね気が起こらないけれども、まあ、アメリカのね算数ドリルは楽しいから毎日したいとか言っています。で中学生はカーンアカデミーや、まあ、IXL というサイトも、使用して、まあ、これはね特に敵と戦うっていうことはなくて、まあ、普通のねドリルで、まあ、問題をねどんどん解いていくのに使われています。 Google クラスルーム専用のクイズや、まあ、動画内にねクイズを答えるものっていうのもあって、まあ、その点数はね提出後自動的に先生に送られています。で中学生のスペイン語の学習もドゥエリンゴというアプリで、皆さんもね無料でインストールできるアプリなんですけれども、まあ、このアプリを使ってスペイン語の学習を毎日するんですね。で同じクラスのお友達のランキングが毎日更新されるので、まあね、今日は10位になるまでするとかね子ども自身が目標を決められるので、まあ、これもねまたモチベーションにつながると思いますよね。勉強した時間もしっかりカウントされるソフトなので、まあ、ごまかしは効きません。 AI 搭載のアプリやサイトは、まあ、親にとっては本当に楽で効率的ですよね。私もね東京で子どもを進学塾に通わせていたことがあるんですけれども、まあ、丸付けとやり直させる作業が、まあ、一番大変で、
親子喧嘩になる場合が本当頻繁だったんですけれども、AI 搭載のドリルは間違いをチェックしてやり直しまでしてくれるのは、素晴らしいツールですよね。うちの子供が現在も取り組んでいる Z 回のタブレット学習も丸付けと訂正機能がついていて、この点はデジタル教育の利点というか、本当にね、親の強い味方ですよね。対面授業に参加しなくてもいい分、理解度をチェックするオンラインドリルやクイズは本当必須だと思います。今回はオンライン学習内容と5つのデジタルツールについてご紹介させていただきました。ちなみにライブ型のオンライン集団授業、ズームミーティングは、第4週目から始まりました。学校側もね、進めていく中でどんどん変更点や改善をしていった点が、いっぱいあったかと思います。で、Zoom のライブ授業についてはまた別の動画で紹介していきたいと思います。次回はオンライン学習の利点、メリットについてお話ししていきたいと思いますので、ぜひまた次の動画もご覧ください。最後まで見てくださりありがとうございました。また次の動画でお会いできれば嬉しいです。では失礼いたします。